それでは本日は皆様大変お寒い中ここまでのご観戦本当にありがとうございます。それでは本日のメインイベントミスター KWF コンテストを始めさせていただきます。グレイテスト KWF にてヘビー級選手権第1ラウンド制限一本勝負、青コーナーより挑戦者魔界より愛を込めてオカルト大魔王入場。続きましてチャンピオンベルト変換。さあ認定書が読まれまして、はい、チャンピオンベルトが変換されました。一旦ここでフラットになるということですね、はいはいはい、お互いの立場は、これベルトがないということです、はいはいはい、さあこの掲げられたベルトが本日の試合に掲げられます。そうですね、勝った者のベルトになります、はい。KWF 西南学院大学大会メインイベントグレイテスト KWF にてヘビー級選手権試合時間無制限一本勝負を行います。青コーナーより挑戦者身長体重不明オカルトタイマー王、赤いの帝王オカルトタイマー王、赤コーナーチャンピオン176cm80kg デストラーテレー、襲撃作者のデストラーテレー、
レフリー、トライタイム。はい、もうですね、はい、時間いっぱい待たなし。そうですね。待ちましょう。始まりました。本日のメインイベント、イレミスト系から見てヘビー級選手権試合、挑戦者岡田大吾第3秒デスクラメ、時間無制限一本勝負です。あっはー、早くよく言いましたね今。はい、頑張りました。はい、買わずに言えた、よく言えた。さあ、ここはお互い様子を伺っているような状況でございますが、はいはい、まあ、先ほどもね、簡単に説明しましたけども、はいはいはい、グレーテスト級と認定ヘビー級ということで、学生、OB、すべてを含めたナンバーワンを決めようではないかということで、以前トーナメントがありまして、はい、その時に優勝したのがデストラで、そこからずっとあのベルトを持っているのもデストラで、もう何年になりますか、はい、そろそろですね、このベルトを外さないといけない、はい、時期にやってきたんですけど、そうですね、もう本当にね、約3年ぐらいの間ですね、はい、にわたって約5回の、はい、挑戦者をね、迎え入ってきたという超規制圏でございます、はいはいはい、デストラで、もしかしたらそれだけの実力があるのがデストラですね、はいはいはい。こういってですね、まあ、グラウンドの動き、はい、寝かしてしまえば体格とか関係ないそうですね。で、見ていただきましたら分かりますが、はい、本当のプロレスファンの方ならわかるかもしれないですけども、はいはい、ですので、ショートタイツにレガースのような形の格好ですね。ですね、非常に布面積少なくて寒いとは思うんですけど、そうですね、必要最小限で。はい、はい、昔の UWF とか、はいはいはい、今の総合格闘技の走りのような形 の、 う、ね、あのスタイルをしているのがレストランで、はいはいはい、まあ、蹴り、パンチを主体とした、はい、そして関節技、レイ、はい、技ですね、はい、その辺が、見ものではないでしょうか。はい、さあ早速もこのグラウンドの形で上に乗っていくのがレストランですね。そうですね、いろんなところでですね、触れた瞬間に腕、はい、足、首、すべてのですね、関節を取っていくという、はい、ここですね、ここはですね、膝ですよね、この状態で、はい、急に頭に意識を置いておきながら膝を取っていく。あー、うまいですね。はい、さあ一方のオカルト大魔王の方なんですけれども、はい、マスクなんですね、はい、今被っているマスクは5万円ということで、あ、はい、あのマスクは5万円なんですね、はい、一番いいのを被ってきたということですね。そうですね、はい、前も後ろも皮がついている現場マスクですよ。それでまず5万円なんですね。はいはいはい、で、最初に被ってきた緑は1500円というですね。なるほど。先ほどドンキホーテで買ってきたというですね。このシフォンにマスクがついているリングでなんかの儀式みたいな、ね。そうですね。あれ忘れないように持って帰らないので。そうですね。そうですね。はい。後から送られるの学生ですからね。そうですね。さあ、四方八方でね。はい。マスク全部で12万円というね。まあ彼も社会人ですから。ええ、はいはい。まあ、給料全額振り込んで使い込んで ね、 でね、マスクを作ったというね、バカじゃないかという話ですね。まあ、ある意味あれですよ、このアマチュアプロレス界でバカは褒め言葉ですか、ね、まあそうですね、バカになったということですね、はい、本気でバカやってるんだということでしょう。プロレス界の人間であってもね、はい、バカだバカだ、元気ですか、元気ですか、元気ですかって、元気ない時も元気ですかって言いますからね笑うんですよね、最後、はいはい、さあこれはこんな感じだ、アントニオ猪木でも聞こえたんでしょうね、聞こえたんですかね、はい、いや意外と周りが見えてますね。そうですね、余裕があるでしょうね。まあ、他の方は体を見ていただいたら分かるんですけど、はいはいはい、非常にいい体してますよね。いい体してますね。24時間フィットネスで24時間練習しますよね。ああ、そうなんですね。仕事は何してるんですか、どうでしょうね、分かりません、はい、さあここはさあ一進一退の攻防なんですけれども、ジャパニーさん、はいはい、グラウンドの時間が長かったせいか、そうですね、レストランでのちょっと優勢かな、そうですね、ちょっとオーカルドも膝を気にしているような感じですけども、はい、今攻め立てておりますので、レストランではですね、はい、今日は熊本からわざわざ、はい、やってきたということで、わざわざ熊本から、はい、熊本 の商店街の中にヤシの木という居酒屋があるんですけど、はいはい、この中大荒れだったんですが、はい、会長に掲げました。会長になったと、まあ、クラウドファンディングでいろんな商品を手出して、わあ、すごいですね、やばいんじゃないかと思うんですけど、ベラボンを見てるっていう話ですね。今度焼肉出すみたいなのがありますね。すごいですね。居酒屋っていうのはどんな居酒屋なんでしょうね。非常に美味しい部分があるんですけれども、はいはい、特にですね、はい、特に有名なのは軟骨がない豚足というですね、はあはあはあ、皆さん想像できますでしょうか。軟骨がない豚足、はい、豚足、これはですね、ネット上でバカ売れしてまして、はあはあはあ、笑いが止まらないのが別なんですよ。はあ、なんか先日は熊本のなんか美味しいグランプリみたいな、ね、はいはい、あ、そうなんだ、グランプリみたいな、ビッグフェスみたいな、はいはい、ね、グランプリだったのがその軟骨がない豆腐ということで優勝したというですね、はいはい、もう本当に気になった方はぜひ作ってほしいですね、はいはいはい、エントン焼きレストランデートで、はい、
あの本名です。そこは本名を伏せておきましょう。さあこれはあれですね、あの肩と首ですね。そうですね、まさに地獄のゆりかごの形ですね。地獄のゆりかごでいうネーミング、さすがですね。さあここはどこが痛いんですか。これも肩と首ですね。あの腕も引っ張ってるので、あ、肘あたりも痛いんですかね。はい、通称です、合わせるような感じがありますが、こうやって逃がさないようにするというのが、はい、プロレスの、はいはい、セオリーです。うわ、しかしこれ足まで飛んできましたよ。足まで決めていく。うわ、ああいうのが一番痛いですよ。そうですね。どうぞ。あーと、いや今急所に完全に飛びましたね。急にあのレフリーも見てましたよね。見てましたけど、知らぬふりというか。はい、そうですね。完全にあの確認しましたね。今見てないのを確認して行きましたね。まあ、ただ反則もですね。はい。早く監督さんにも出たらしていいという独特のルール。早く監督は以内に話さなきゃいけないっていうことで。裏を取る会社もね。またあのロープをこうやって締め上げる。はいはい。この辺もですね、ファイブカントリー以内に離せばいいという、逆をついたですね、そうですね、はい、法律の隙間みたいなですね、あ、そうですね、はいはいはい、隙間を縫っていく、最近あの隙間産業いっぱいありますからね、そうですね、さあここは場外ですね、足首、膝、爪を切っていく、はいはい、腰を落とせば危ないですよ、はいはいはい、
さあ関節技を得意とする男に関節技を決めていく。さあここはアキレス腱型で返していく。やはり一瞬も油断もしてない。そうですね。ああやはり形勢逆転。ああもう本当ですね。もう組んだ瞬間行っちゃいますからね。関節が見えたら気づく。はい。さあここはいやせっかく攻め時だったんですけどね。さあしかもポジションリング中央、逃がさないようにしてますね。あと10センチ、5センチ、3センチ届くか。とロープブレイク。いやよくロープに逃げましたね。そうですね。いや今のは危なかったですね。ちょっと長時間決められたんで、非常に痛いかなと。さあここオカルタが今は得意の超回復。はい、さあ10分が経過していって、この体勢は足4の字型、はい、大きなですね。はい、昔のプロレスを見ていた方はですね、はい、30代40代の頃からそうですね、経験があるかもしれません。廊下で見た光景ですね。そうですね、昼休みの廊下、はい、もしくは教室の後ろ、はい、必ずやった技、足4の字固めですね。その足4の字固めの元祖といいますか、はい、サクストロイヤー。そうですね、これ天皇陛下からなんかもらいましたね。勲章いただきました、ね。素晴らしい技。さあその足4の字固め、はい、相手の足がちょうど足のね、フィザー4という形、ところから足4の字固め、はい、英語で言うならフィザーボレックの、あそのままですね、はい、さあここは足4の字固め。さあガッチリ決まりますね。決めてるオカルト大魔王はロープ側にいるというですね、はい、理にかなってますよね、これ、はい、ロープに逃げることができないですもんね、はい、あとは耐えるのみか、なんとか体を動かすのみ、はい、まあ、足の字型が本気で締めて、はい、まあ、こうやってですね、ひっくり返すと自分が痛くなる。そうなんですよね、かける方が痛くなるんですよね。まさにモロハの続き、はい、やっぱり関節技ではかなわないですね。ちょっとそうですね、本当にこうかけるポイントだったり、はいはい、上がる角度を少し分が悪い、はい、さあこれは飛びついて飛びつく必要があったのか。これはどこが決まってるんでしょうか。見ての通り膝でございます。膝十字だから膝が決まっている。そしてはい、こちらからしか見えませんか、次にアキレス腱も固めてるということですね。すごい重さですね。膝とアキレス腱、膝の涙もない、はい、そして誰にも伝わらないこの痛そうな技、はい、オカルト大魔王マスクマンですからですね、はい、表情が全く読めませんから、全く読めませんからね、まあ、どんな顔してるのか。そうですね、さあ泣いているのか笑っているのか、それとも怒っているのか分からない、分からない、ただ痛そう、痛そうですね。痛いのか、ただ握手してるのかわからない、なんだろう。そして身寄りによっては握手してる、握手してる、はい、見えますけど多分痛いでしょうね。なんか必要あったんですか、わかりますか。いやいや、逆に邪魔だったんですか。あ、なるほどトライ君のポジションが悪かったんですか。なるほど、まだ周りが吹いているか。そうですね、まあちょっと余裕があるかもしれない。さあここはぐるっと逆に返していく、まるぶっこんだ、はい。今の完成されたデストライドの得意技だったんですけど、はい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 、それをくるっと丸め込んで返していく。それとでもいやー前の試合見て研究してます。そうですね、さあここはパワーがあるぞ。あと緩急をつけることによって、そうですね、タイミングみたいな、そうですね、はい、関節技でいくよりもね、やはりこうやってパワーファイターですから、はい、パワーでね、投げとかでいってほしいんですけども、そうですね、さあこの辺ですね、どーっと腕を丸めておいては足を張っていく、はい、顔外刈りのような形、そしてあえていく、嬉しげ、はい、これどこが決まってるんでしょうか。見てた通り腕です。腕ですね、腕から肘、おーっとこれはアームバーですね。アームバー、これどこが決まってるんでしょうか。腕です。見ての通り腕です、はい、あれだよ、足決まったら大変です。そうですね、見ての通り腕です。違うところ怪我してます、はい。さあそして肩も決めていきましたね。肩も決めて、わーっとこれは三角締めですか。これどこが決まってるんでしょうか。これは頸動脈です。わーこれ、おーっと、よしよしよし、
さあ、こういった攻防、攻防が、いや面白くなってきました。はい、さあ、ここは、これも三角締め。さあ、魔界に引き込んでいきますか、岡田さんは。やばい。バーンと、惜しくもロープブレイク。はい。いやー、本当にあの、この10分、15分が経過してきて、今思ったのはですね、はい、オカルトタイムの怪奇話しいこと何一つしませんね。全くやってません。最初の入場だけでした。はい。恐れますな。これは、バックを取っておいて。あー、まさかこれは、これは、なんですか、ヒールホールドですね。どこが決まってるんですか。かかとを決めてます。かかとが決まってるからヒールホールド。しかもヒールホールドは UWF では禁止なんですよ。あ、そうなんですね。あまりにも破壊力が大きい。KWF では OK です。かかとめっちゃ痛い。さあこれはまさかこんな形で渡していたのに、いやまさかでしたね。ヒールホールド本当に危ないですね。痛いですよ、痛いですよ。地味にもう、はい、それしかないですもんね。やべ、もうそれ以外方法がない。さあオカルトタイム悶絶中の悶絶。右足も取っていきましたね。これは見えませんか、見えませんか。多分クロスヒールホールド。やーっと、これどこ決まってるんですか。よしです。もうここから見えません。見えません。体力体で見えません。はい、見えません。足首です。両方痛いんでしょう。はい、痛いです。15分か。あー、早くも15分の経過ということで、足を引きずってるか。いやー、痛かったんでしょうね。ダメージが大きい模様ですね。さあここは今よクロスして何でしょうか。さあこれも受け身が取れませんよ。クロスしての上げていってのターン。ミットドライバー。あー、危ない形からのクロスしての、おーっと、ワンツー、あー、これは結構の距離で、そうですね、投げていく。うまかったですね。はい、うまかったですね、今のは。そしてここは担いでおいての、うおーっと、いやー今全体重を浴びせて、そうですね、浮いたんですけども、惜しくも陥没。さあこれは、そしてこれは岡本マークがクロスアームジャブ。ちょっと、はい、やはり先ほどからのね、足攻めで、はい、ブラックウィッチがね、踏ん張りが気になるんですね。そうですね、ちょっと痛いんでしょうね、やはりこういうところでダメージが近づいていく、はい、序盤のですね、はい、今頃になって出てくるんですよね、はい、どうあった。さあここは、あーっと、えついぎりだ、顔面ですね、はい、さあそして、脇がダメ、一瞬の隙をついての関節地獄。そして手首に思っての脇がダメ、肘と手首。あー、そこでのリズム掴みちゃうかと思ったの。はい、わー、しかも曲がってはいけない方向に腕が曲がり始めたぞ。やってはいけないぞ。さあ痛いぞこれは。さあ大丈夫か。しかもリングがリングの中央ですよ。はい、危ないですよ、これは。危ないですね。さあ大丈夫か。最後はデストラベード、完全無敵の必殺技。
センターラスト、アボムからの動かない、はい、やはり時代は動かない、オカルト大の一歩及ばず、この試合勝者は6度目のボレーデストラッケさあ、認定障害が終わりまして、勝利者賞が贈呈されます。それでは勝利いたしましたデストラデー選手、チャンピオンベルトが贈呈されます。さあ、本日6度目の防衛、最強のレスラーの証、グレイテストゲームの PK ヘビー級のベルトがデストラデーに渡りました。ご参戦本当にありがとうございました。また来年も呼んでいただけるように、大学祭実行委員会の皆さんありがとうございました。本当なんすかね、今日は本当ありがとうございました。なんか頭って出ません、なんかそれで、いつもやってます1、2、3でダーで、締めたいと思いますので、今日はよろしくお願いいたします。お寒い中すみません、皆さん起立の方よろしくお願いします。シェイクぞー、1、2、3、ダー。本日は第68回生徒の近代育成大会にお越しいただきまして誠にありがとうございました。そしてこのように非常に寒い、天候の中ではございましたが、最後のご観戦誠にありがとうございます。それより98回目のプロレスチームは来週の23日東区の琉球センター、そして来週の26日の日曜日は宮崎区宮古城の方で試合を行います。それぞれの試合の模様は YouTube などでも映しました。